さあ残り5分でピットウィンドウがオープンになります。あれ、69号車が情報が入ってきました。現在走行の12番手の走行をしています。アマクラスの3番手イアンがドライブしていますが、スロー走行をコントロールラインを通過していきます。さあこの周回は10番手を走行しています。アマ距離間まではあともうちょいありそうですね。あと2人はアドバンヤリーコーナーへと入っていきます。トップは63、63です。推移しています。だいぶ近づいてきました。トップ争い最終のパナソニックコーナーに入っていくところですが、イン側回って並ぶぞ。インに入った2台並んで立ち上がってくる。ただ外側からはヤノスがそのままトップで立ち上がってきましたが、さあトップ争いが面白くなってきました。接近戦のバトル。